ドクトレーナーの北村です。こんにちは。今日は何の話をしようかなと思いまして、飼い主さんの、まあ、依存の話を、してみようと思います。まあ、訓練に対する依存、それは病院に対する依存、そういうことが非常に多く見受けられます。まあ、訓練も大抵の方はいいんですけどね、基本というのがありまして、まあ、細かく言えば、ね、家の出入りも、人間が先、公園などの出入りも人間が先、人間が座るところにワンちゃんは座らせてはいけないとかね、そういうことが基本にはありますけれども、まあ厳密にどこまでやるのか、ね、それは考えますね。まあ、通常のところですと、やはりどうしても訓練も商売ですから、まあ、お客さんを取るっていうことでね、どんなのでも来れば、やる、ね、それは当たり前のことなんですけども、私は基本的に、まあ、そういうことはします。やはり、まあ、飼い主さんが許せる範囲、まあ、家の中で自由にさせていてもいいと思います。まあ、どうしてもそれによってかなり悪くなってしまった、やはり犬は自由度を与えてお犬様状態にしてしまうとかなり悪くなる子がいるんですね。まあ、そういうことが起きて、まあ、手がつけられなくなったら、来ればいいし、そうでなければいいんじゃないですかっていつも答えちゃうんですね。まあ、結局飼育してる、飼ってるのは私どもではありませんからね、飼い主さんですからね。飼い主さんがいいと思えばそれがいいんですよね。まあ、例えば、家の中でフリーにしてて、まあ、仮に足を上げておしっこをするような強い子でね、まあ厳密に言えばいろんなのがあるんですけども、大きく分ければ、まあ、やはりは足を上げておしっこをする子というのは、より高い位置におしっこを引っ掛けることによって自分の優位性を見せたいということが出ますので、だんだん高く上げていくんですけれどもね、それでも部屋の中にいて何にもなければまあいいんですけれども、まあ、例えばフリー状態にしておいて、まあ、テーブルの下、椅子の下、ね、何かの下によく入って寝てることが多い子、ね、そういう子たちは、空間ストレスを受けてますのでね、フリーに出されておくのが苦痛な子なんですね。まあ、犬は全てがフリー状態だから、ストレスがないということは言えません。まあ、そういったようなことで自傷行為に走る、ね、それで来る子もいます。まあ、パピヨンで以前あったのは、まあ、前にも話しましたけど、尻尾を食いちぎってね、これごとですね、で家中血だらけにした子、二度ほどやりましてね、完全にもうほとんど根元の方から尻尾がなくなってしまいましたよね。あとはプードルの子で、この今舐めから始まってね、まあ、足の裏を舐めるっていうのは別に、まあ、精神的な悪さっていうのはないんですけれども、甲側を舐めるとかね、こっから腕の方を舐めてくるってね、これはもうストレスしかないんですよね。でその次にやることは必ずここの毛をむしり始めますね。まあ、それでむしるものがなくなれば今度、皮膚を突き破って肉も、噛んでむしるんですね。まあ、ストレスで精神病になってますので痛みを感じないんですね。まあ、そういう風になる子はやはり結構います。まあ、そうなってきた場合には、通常の獣医さんでは対処の仕方がわからないので精神安定剤を飲ませるってね、そのぐらいの処方になってしまうんですね。まあ、これはもう完璧に空間ストレスの表れなので、空間ストレスを
取ってあげれば治るんですけどね。まあどうして取るかといったら簡単なことなんですね。狭いところに入れてあげればいいんですね。犬が大好きなのは暗い、狭い、低いなんですね。人間の大好きなのは明るい、広い、高いね、天井が 2.5 メートルありますよ、3メートルありますよとかね、3畳より4畳半、4畳半より6畳、6畳より10畳っていう風にね、大きい方が好きですけどね。ワンちゃんの場合はそうはいかないんですね。やはりそれだけストレスになってしまうんですね。ただどうしてもおしっこをしゃがんでね、してるような弱い子たちは問題が起きないんですよね。と言いますのは、まあこの空間ストレスというのは強い子のみのやつなのでね、まあ自分のうちの子が、強い子なのか弱い子なのか、それによって飼育の仕方も変わってくるんですね。まあよく皆さん言うのは犬と一緒に寝たいですね。まあそれはよくわかるんです。何もなければいいですよって。なんですけれども、犬というのはノンレム睡眠が少ない生き物なんですよね。やかちゃん、ノンレム睡眠、深い眠り、それとレム睡眠、浅い眠り、それがありますよね。犬の場合はまあ1日皆さん15時間18時間寝る動物であるっていうのはね、まあよく知ってらっしゃることなんですけども、それだけ寝ましてもその条件が揃わないとノンレム睡眠にならないんですね。でノンレム睡眠にならないとどうなるかというと、脳内整理ができないんですね。と言いますと何かと言いますと、まあその日に起きた嫌なこと、いいこと、忘れなきゃならないこと、覚えなくちゃならないこと、それを寝てる間に脳内で整理をするんですけどね。まあその時間というのがノンレム睡眠の時間、深い眠りの時なんですけどね。犬はノンレム睡眠は全睡眠時間のうち1割ほどしかないんですね。ですからその1割を作ってあげないとならないんですね。弱い子の場合はそういったような神経質になってやることはないんですけど、強い子の場合はそういうことが起きますので、暗い、狭い、低い、そういう場所を与えてあげる。まあそれが全て毎日やらなくても、まあ週に何回かでもいいから、そういうところに入れてしっかり寝かしてあげる。でまた部屋の中でも低いところを作ってあげる。まあそれだけで、ストレスというのは軽減されますのでね。ちょっと犬を、人間と同じには考えないでほしいですね。やはり全然違う生き物なので、だいぶ違うんですね。何でもかんでも一緒に寝るのがいい、それはもう飼い主さんの単なるわがまま、身勝手なだけじゃないですかね。強い子で空間ストレスを受けるの子であっても、まあやはりそれをやらせてくればそれに慣れてきますのでね、大丈夫でしょう。ただし蓄積はありますね。それが5歳、だいたい5年間、7年間とかいう頃に出てくる。一番多いのはやっぱり3から5年ぐらいで出ることが多いですかね。まあそうならないようにしていただければ、あとはまあそんなに気をつけなきゃならないことというのはないんですけども、まあちょっと怖いのはソファーの座面にね、寝てる分にはまだいいとしましても、背もたれの上に登って高いところで、ね、寝てるようにね、レム睡眠してる子ね、あれはちょっと怖いですね。だからそこはちょっとやめさせた方がいいとは思いますね。まあよく寝てる時、人間もそうですけども、いびきをかく時とか
寝言を言う時っていうのはレム睡眠中ですよね。浅い眠りの時ですね。ですから、勘違いなさってる方がいるんですね。犬がそこらで、寝ている、その時に、グニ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 とね、寝言を言ったり、走ってるように足を動かしたり、してるような時があります。もちろんいびきもかきます。まあそれがよく寝てんなと思うてる方も多くいらっしゃいます。ただこれ人間と一緒で、その時はレム睡眠で浅い眠りなんですよね。ですからよく寝てる姿を写真に撮ろうとしてね、カメラを撮りに行く間にすぐ起きたり、カメラを向けた動きでさっと起きるっていうことがあるんですね。あれを思い浮かべてもらえばよくわかるんですね。レム睡眠中というのは脳は活発に動いて、警戒信号を出してます。本当に寝てませんから、何があっても即対応ができるようにしてます。ですから寝てはいないのでね、それを10時間やっていても、全然脳内のリフレッシュは起きてませんのでね、そこら辺はちょっと考えてあげてほしいなと思いますね。まああとは訓練は何もする必要は正直ないんですけどね。ただ皆さん勘違いしてお手だのおかわりだのね、物を下に置いたりとかね、鼻の上に乗せて、食べ物を乗せてね、待てをさせるってね、よく YouTube の動画にも上がってますけどね、あれ全部やったら犬は悪くなりますからね。と言いますのは、やはり食べ物を我慢させるね、それに集中してますので、飼い主さんはそこにはないですからね。飼い主をじっと見て、待つ、それが待ての姿勢であるんですけども、食べ物、置かれた食べ物をじっと見て待つね、これじゃ何の意味もないんですね。まあ お手だおかわりだね、タッチだハイタッチだとやってね、それが悪くなるってことはありません。ただしそれは単なる芸で、ね、その人の言うことを聞いたわけではないんですね。ただ単に反復練習をしたおかげでそれが条件反射でできるようになったというだけで、何の効果効能はないんです。まあ、それに皆さんの場合は自分がリーダーになってないうちにそういうのを教えようとするので苦労をするんですね。長く時間がかかります。その犬の強さによって変わってきますけどね。ただし人間がリーダーとなった後には従ってくれますからね。お手だおかわりだタッチだハイタッチだ、ね、その程度のことでしたら5分10分あればもうできるようになるんです。お座りもそうなんですけれども、まあ訓練の座りと、皆さんただ単に座らせればいいなというお座りとはまるで違います。位置というのと方向というものがあります。座ってくれればいいではないんですね。飼い主さんの方に正対してまっすぐとこちらに体を向いて、その延長線上に頭があり、その延長線上に飼い主がいるっていう風に形にならないとダメなんですけどね。まあそれがお尻がこう横に行ったり斜めになったりとかね、ひでこの後90度になって、ね、お座りしてる子で顔だけ向けてるって子いますけどね、これはもう抵抗で、うん、お前の命令に従ってるわけじゃないぞというのがね、見え見えなんですよね。飼い主さんがリーダーになるなり方というのは様々あります。何をしたからリーダーになるわけではないんですね。日頃の生活から全部変えていって人間優先という形を取っていけばいいんですね。ただ一つ、部屋の中で自由にしててもいいと思います。なんですけれども、人間がご飯食べる時ぐらい犬はハウスに入れましょう。横にいるとどうしても可愛いからあげたくなりますね。また一度でもあげればもう味を占めてどんどん来て、やってきます。でどんどん上乗せで悪くなってきますのでね、よく言われるんですね、ご飯の時も困るって。いや困るという前に
入れれば済むことじゃないですか、終わったら出して遊んであげればいいんじゃないですか、よく話をするんですけどね。まあその程度ですね。あとはよっぽど何かで、困った、一番あるのは噛みつく、まあ怒って噛みつく場合もあるし、遊んで噛みつく場合もありますけども、飼い主さんの足に噛みつくとかね、ズボンなどに噛みつくとかね、いろんなことがあります。また靴下持ってかれるとかでよくあります。それはその人が大好きだから持ってくわけじゃなくて、やはり刺激がある靴の中の匂いとかね、人間が嗅ぐと臭い匂いなんですけども、犬は大好きなんですね。なので持っていく、ね、それしかないんですね。では犬の一番好きな匂いは何でしょう。それは干からびたミミズの匂いなんですよ。人間は嫌ですけどね、犬はミミズ大好きですからね、結構ほじくってミミズ見つけて食べます。口からにょりっとこうミミズが、ね、出てるなんてことあります。もう飼い主さんも大慌てで取り上げようとするとワンちゃん、取られてなるもんかと、逃げて飲み込みますけどね。まあ別に悪くはないんですけどね。まあ匂いとしては、干からびたミミズの匂いが大好きなんですね。じゃあ嫌いなものは何でしょうかね。よくここをかじってはいけないよとかね、そういったような時用にからしのスプレーとか売ってるんですけどね、あれは全く知らない人が考えたものであって、犬が知ってる人が考えたのは、犬を知ってる人が考えたのであれば、からしは使えません。まあ例えばししとうだろうと、唐辛子であろうと、練り辛子であろうと、犬は辛みを感じません。その辛みを感じる、味覚か、犬はその辛みを感じる味覚はないんですよ。ですからもしやるのであれば、わさびを塗ってほしいんですね。まあわさびも辛みは感じません。ただしわさびの刺激臭を感じます。その刺激を受けて、やらなくなりますのでね。売ってるやつもだから大文字よく成分を見てみると、わさびのものもあれば、からしのものもあります。人間は嫌だと思ってそんなの考えずに買ってしまいますけども、からしは何の効果もありません。わさびでなければダメですね。ただわさびの成分だけ抽出して、刺激臭がしないのであれば、それは効きません。わさびの味ではなくて、鼻にツーンとくる刺激、それに応じて犬が反応してやらなくなるわけですね。ただそちらを選んでいただければいいですね。でまたかじり気とかそういうのもありますけれども、ワンちゃんやはり強い子になりますと、小さい時からいろんなものをかじります。まあうちでもだいぶ柱とかねやられました。まあ弱い子はもう一切やりませんけど、強い子はやるんですよね。でかじるものを与えてもやはりやるんですよね。まあ先日も、新築の家、ね、入居してすぐに、壁紙ビリビリに全部破かれてる、柱噛まれたとかね、そういうの言われてましたけど、まあそういうことも起きるんですね。ですから何でもかんでも訓練に来る方がいますけれども、その必要はないんですね。ただ赤ちゃんの時に、社会化ということで、犬の鳴らしで、やりたいという方はいらっしゃいます。その場合には、政権よりも我々も神経を使います。と言いますのが、違う犬種であり、または、年齢の月齢の違う子でありを一緒くたにしてしまうと、やはり弱い子の場合は恐怖心を植え付けてしまいます。
でまた、大体3ヶ月ぐらいで迎えることが多いので、家に来て、ね、1ヶ月程度ですから、まだ飼い主を飼い主とも分かってません。その時にね、いっぱいいるパピーなんとかに行かれてね、まあよく流行りでやるのが、はい、隣の人に渡してとかね、やりますけど、犬はもうものすごいストレスですよ。知らない人に突然渡されるんですから。まあ、あまり本当に現場を知らない、ところが、本を見ながらやってるところはそういうことをやりますね。あとは動物病院系は、いや、幼稚園系はやりますね。でも本当に知ってらっしゃるスクール的なところでは一切そういうことはしません。逆に行くことによって恐怖心を植え付けてしまうってことがありますのでね、まあ注意してください。まあその時ぐらいで、あとは本当に、悪くなったら行けばいいと思えばいいんじゃないですかね。あとはいろいろ、まあ YouTube もそうですし、いろんなネットでいろんなことが書いてあります。でも全てが正解であり間違ってるんです。ぴったりくればぴったり、まあ喋ってる方、まあやってる方は一つのモデルパターンを想定して、それに合わせたことを言ってます。でも強さっていうのがいろいろありますので、それを見極めてやらないと全然合わないっていうことがよく起きます。まあ、最近では1年前に、ボーダーコリーを飼われた方がいて、まあボーダーコリーというのはしつけのしにくいワンちゃんではあるんですね。頭がいいですのでね。で、運動量も多いですから。それをまあある方から、紹介を受けて最初お話をしたんですけども、絶対や、まあその方も紹介した方も。ボーダーを飼われてる方で、絶対最初やっといた方がいいからって言ったんですけど、まあその方は、いや私はできる、ネットで調べれば出てるし、ね、それをやっていけばいいんだ、まあ別にそれ以上のことは私とも言いませんけども、まあ1年とちょっと経って、先日お聞きしたのでは、もう手がつけられなくなっちゃいました。どうしたらいいですか。まあ要するに、その子が強かったんですね、結構。それでまあネットに出てる分やったところで何もね、合わないわけですよね。それを一生懸命1年間やってたんですけどね、犬は悪くなるんだけど、もう今じゃ大変な問題でね、郵便屋さんが来たっちゃもう飛びかかって噛みつくとかね、そういう状態になってしまった。まあそういうことになりますと、やはり大変なことになります。ですからやはり全て、まあ私がこう喋ってることもそうですし、まあネットに出てること全てが自分の子にそのまま合うとは限らないんですね。やはり合わないことも多いです。弱い子になったのか強い子になったのかで、だいぶやることも変わってきますのでね、まあそこら辺は本来はちゃんとプロに見せて、プロにやっていただくのがいいんですけどね。まあそうでない限りは、まあ弱い子の場合はそれほどひどくはなりませんしね、飼い主さんたちがちょこっとやっただけでできます。でまあ、よくあるのが、前に飼ったことがあってその子が良かったんで同じにやったら、とんでもなくなっちゃったとかね。まあ、たまたまその時に非常に弱い子が来たので、飼ってたので、その人のやり方が当たってただけで、その次に来るのが強い子だったらね、もうもろ外れになりますからね、ひどくなります。まあそういうこともありますからね、全て鵜呑みにせずに、まあ相談するところはちゃんとプロに相談して、やっていただいた方がいいですね。でまた、そんなに困ったこともないのに、ね、それこそお金をかけて訓練することもありませんのでね、楽しく、過ごしてあげればいいじゃないですか。あとまあ獣医側の話ですけれども、
まあやはり行き過ぎですよね。まあ基本的に私、生徒さんまたは知り合いと、まあネットの仲間、サークルの仲間等も、ひっくるめまして24時間体制で、緊急も受け答えするようにしているんですね。病院がやってない時、日曜日ですとか、または、夜ですとかね、よく連絡が来ますけどね、まあ、よくよく聞いてビデオを撮らせたりとかして送らせますと、全然病院の必要がない。まあアニコムさんの言う通りですね。医者が必要であっても夜中のね、バカ高い料金のところに、緊急で行く必要はない。次の日、日が昇ってからね、ちゃんと普通に行けばいいね。そういうのもいっぱいあります。あとは定期検診とかね、やってらっしゃる方がいますけども、それで発見できることは人間とは違いますので、それほどないです。まああれは一番の問題が、血液検査をするんですね。そうするとどっか誤差が出る。そうすると、あ、そう、この病気があるかもしれない、だからとって通わせて、高い料金を取るっていうのが、常套手段なんですね。まあ犬はやはり体調によりだいぶ、普段の動きに差が出ます。ですから普段の、自分のこの動き、まあできれば体温、ね、脈拍、呼吸、そのぐらいを分かっていていただければ本当に悪いのかどうか分かりますので、そしたら病院に行けばいいんですね。よっぽどひどくなりませんと分からないのは、血石っていう問題が犬はよくあります。まあこれはできれば犬のおしっこの pH をいつも測るようにしておけばいいんですね。まあ以前はティッシュペーパーでちょっと拭うと、そのティッシュの色が変わって、酸性なのかアルカリなのか、それが分かるようなティッシュも売ってたんですけど、最近見ないんですよね。でもそれだったらネットでも何百円でリトマス試験紙も売ってますから、それでペーハー見てもいいしね、またはちょっとおしっこだまりがあれば、そこにまあちょっと何千かしますけども、測定のね、デジタルの、機械もあります。3000円とか4000円ぐらいしますけどね、そういうので見てもいいんですね。まあおしっこがマッキッキー、ファンタオレンジに近いような黄色みが強くなってきたら、まあ、かなり、アルカリが進んでるっていうことでね。そうなりますと、やはり結石もできますし、膀胱炎、尿道炎も起きます。まあおしっこが真っ赤に血で染まるようになるのは相当悪くならないとなりませんけどね。まあそうなったところで、まあ膀胱炎、尿道炎ぐらいでしたらね、すぐに薬飲めばよくはなりますけれどもね。まあ結石はそうはいかないんですね。たまにおしっこシートをこう太陽にこうで斜めに透かしてみた場合、キラキラと光るものがあるかないか、それを見ていただければ分かるんですね。まあ結晶化していれば、やはり中に結石ができつつあるなっていうふうに判断なさった方が、その場合は、食事、食べ物で制御するっていう形を取った方がいいですね。また、逆に真っ白のね、水をいっぱい飲んだ後なんかで、ね、真っ白のね、無色透明のね、おしっこをする場合もあります。その場合は、人間の血石と一緒で、体が酸性化してましてね、シュウ酸カルシウムの血石、先ほどのアルカリの場合はストロバイト血石、ね、そのどちらか両極端で出ますのでね、まあ、同じように酸性度を測ってみたり、太陽にこうね、斜めに反射させてみて、キラキラ光るものがないか、ね、そういうのを見ていただいて、もしキラキラ光るようなのがあったら、ちょっと病院に行って一度検査をしてもらって、
まあ、出たおしっこはねどうしても pH 変わってしまうので、まあ獣医としてはやるのは栓歯、膀胱まで注射針を刺してね、そこから膀胱内にあるおしっこを、取ってそれで見るんですけどね、まあそれさえすればはっきりとしたことが分かりますのでね、それによって、どちら側になるようなご飯にした方がいいかって、まあそういう子たちはもう、間違いなくおやつはもうあげない方がいいですね。まあ本来基本的には犬におやつは必要ではないんです。でフードの袋に、年齢や体重によってどのぐらい何グラムあげるかが書いてありますね。まあそれを見てあげるんですけども、あれは1日に食べていい全ての量になりますので、おやつとかをあげればその分減らさなきゃならなくなりますからね。まあ詳しい話は私の、フードの話のところを見ていただければよくわかります。まあやはり人間もワンちゃんもストレスなしでより長生きしていただきたいとね、やはり今平均寿命が伸びたと言いましても、まあ大まかに言って小型犬は、15、6歳と言いますけれども、それはまあプードルを主体に考えてですね、パピオンなどですとちょっと短いんですね。やはり14、5が、寿命という形になりますのでね、まあそれでもやはり17、18、ね、生きていらっしゃる子もいるし、まあ私の知り合いで23歳とかね24歳まで生きた子もいますしね、まあやはり10歳程度で、亡くなってしまった子もいます、ね、まあそれぞれ個体差というのが犬には大きいので、一概には言えないんですけれどもね、まあどんなのであれ、とにかく長生きしてもらいたい、ね、そう思うのはどんな飼い主さんも一緒ですのでね、まあ長生きできるようにいろいろなストレスも受けずに、まあ体も気遣ってあげて長生きしていけるように、まあ私も含め、皆さん飼い主さん頑張っていきましょう。で今日の話はこれで終わります。ありがとうございました。